はい、皆さんお疲れ様です。はい、今週も柳川チャンネル始めたいと思います。今週からですね、舞台が中山の方に移ります。中山では、ですね、オーシャンステークス中山記念、阪神ではチューリップショーが行われます。中山はですね、日曜日にね、中山記念が行われますけれど、今週もですね、ちょっと前頭診断ということで、こちらの方お願いしたいんですけれど、ああいう順でじゃあまたちょっと前頭の方話してもらいたいと思います。まずじゃあ、エコロバルツ。ステージ設定っていうのは相当いいね、今回はね。中山の1008、両馬場。もう一息入れてよかったんじゃない？結構使い込んで、ずっと使い込んできてる、あれだったから、一応寒い時期は全部パスしてっていうところで、長距離見てると意外と良さそうだったんで、どんな形の競馬もできるけれど、結構、開幕週で馬場が良さそうなんで、前目のポジション取りそうな気もするけど、取れるしね。ステージメンバーとか条件考えると、上位にはなると思うね。はい、おにゃんこポン。おにゃんこな、具合、体調そのものはずっと長期やってて変わってこないって悪いわけじゃないんだけど、もう伸びしろが、ほぼないんでね。早い時計はまず苦手な馬なんで、条件は厳しいね。カラマティアノス。非常にうまく仕上げたんじゃねも組むから強くし。この間、金杯の時、30分か1時間ぐらい前からすごい雨降って結構馬場は悪かったんだよね。それがリしたことではあるんだけれど、ある程度前に行けるし、競馬の形としては難しいステージではないと思う、この前に対して。ただ、これもその瞬発力比べとかになっちゃうと、やっぱり弱いんでね。この間みたいに早めに抜け出すっていう戦法が取れるのか取れないのか。同じような立ち回りするような馬も結構いそうなんで、その辺一つだけど、スローで、なんて言うんだろう、本当に決めて比べたと、まず、厳しいことは厳しい。でも体調いいな、この間よりもむしろいいように感じるけど。はい、サイルーン。サイルーン、これはこの馬にしては順調に来たね。悪くない感じで来てる。これもどっちかっつったら決め手争いの馬で、伸びしろもあんまり感じないんでな、順調に来てるけど。なんか展開の助け、かなりないと厳しいんじゃないかね。サンストックと。上がってこないね。ここ一連と同じような状況だ。シャンパンカラー。この間、ジョッキー、うまく、運があれば勝ってたぐらいな感じだったけど、もうゲートも練習もしないで、追い込まない方がいいってことで、かと言ってもね、もう出遅れはこれはもういいんだっていう話なんだけれど、馬場がいいとこの中山の1008だからね。1、2馬身出遅れて、足はしまい使うと思うけど、かなり復調したことは間違いないね。昔ね、いい時の状態で、やっぱり、友はやっぱりまだ相変わらず甘いんだけど、もう体調は上がってることは上がってる。で、このステージが合うかどうかっていうのは、向かないことは向かないよな。それでまた、前半後方になる、位置取りになっちゃうだろうし、開幕週って感じは受けないね。はい、湘南マグマ。これもずっと同じだな。もう使い込んで、稽古もバリバリやって、もう変化はもう何年もないよ。ただ、一つ言えることは、今回は、いけそうな形で無理しなくても、久々にそういうところでね、ひょっとしたら、ないとは思うけど、ギリ粘り込みの3とか、2とかって言ったっても驚きはしないけどね。この間ゴール前まで頑張ったけど。
はい、スパークリシャール。まあ、順調だけど変化ないわ。まあいいだろはい、セウンハーディス。う。まあ、早いうちからこのステージを狙ってたっていうことで、時計の速い1008っていうのは、まあ、去年のエプソンだったっけ、レコード出した。はい、まあ東京と中山との差はあるけど、一応あれから見ちゃうとやっぱこのくらいがベストなのかもわかんないね。相当有力で、同じように早めに踏むかもわからないしな。条件的には結構いいところであって、大事に使うっていうことを決めてからのレース選択は、JC は使いたいだろうから、まあね、距離が合わないと分かってても。その後、ここまで待機したっていうのはいい選択だったと思うし、有力の一手だと思います。はい、チェルビニア。今日も昨日も生きて今日も出てきても、まあ、いわゆる汗取りっていうのを腹に巻いてやってるけど、いいか悪いかって言ったら良くないな。悪くないと言えば悪くないのかもしれないけど、全くもって興味がこの馬に関してはずっと見てても初めて湧かない、全く湧かないな。丸くなってきちゃった馬が。どうもあれだな、子供みたいんじゃねえか。そんな気がしてしょうがないけど。長兄の感じはこの馬に、俺がずっとこの馬見ててからして、全然変わったね。そういう風になっちゃったのかもしんない。もう、牝馬の5歳で。そうなったのかもしんないし、気持ちが走る方に向いてないのかもしんないし、単体でずっと、何も考えない単体で見て、今週でも先週する前にずっと見てると、勢いが全然感じないんで、印はつけないし、馬券も買う気はない。はい、西のエージェント。まあ、去年中山のズタボロのレースの展開の時に引っかかってきたけど、それ以降がまあ全然変わんないんでね。まあ上がりが36になりゃ来るよっていう馬だから。まあ、ずーっと雨が降ってるベースだったけど、普通はないね。はい、マイネル・モント。体調すごくいいんだよな。で、この間もそうだけど、本当いいけれど、欠点が多すぎるな、欠点が。まあ、早い時計の勝負とかはまず無理だし、ペースが途中からアップするような競馬も無理だし、だらだら流れていっての粘り込みっていうパターンの馬だから、これもステージが合わない。具合だけは本当にいいと思う。関東馬では一番いいんじゃないかと思うぐらいだ。はい、マジック・サンズ。今回手代わりがどうなるかだけどね、なんか、ピンとこないっていうか、レースが単調だな。なんか柵を打ってくると思ったけどな、前回あたりはもう打てないのかな、もうマイルじゃ。今回、マクルとか早めスパートってかけやすいジョッキーが乗ってきたし、この辺が早めに動くと、前も釣られて、前が早く目抜くとこれもハマるパターンであって、今一度なんか馬券で抑えておきたいね。まだ捨てきれないところはある。どっかしらで走るはずだけど、多分試行錯誤してんじゃないの、関係者も。どういうステージが一番合ってんのか。これで走んなかったらダートとかなっちゃうのかわかんねえな。意外と、ダートの、もう悪くはねえなと俺個人的に思ってんだけど、それほどの、ドスローでの追い込み比べはきついか。非常に難しい馬だと思うけど、驚かないね。必ず抑えたい馬ではある。はい、レーベンスティール。レーベンは素晴らしいな。久しぶりに、去年も一回勝ってる、トップ賞で勝ってるけど、これ、2、3年前の時に、2、3年前って4歳の時、ほんと素晴らしかったけど、あの時を彷彿させるような、とてつもなくいい状態で、珍しく今回は来たね。まあ、たまにスタート甘い時が、だいたい3割ぐらい甘いんだけど、3回に1回ぐらい甘くなる時あるけど、普通に出て4、5番手以内、3、4番手ぐらい進めるスピードがあるから、そこ取れれば、まあ、馬券は間違いないな、馬券圏内は。すごくいいと思う。もう、
先週ぐらいからこの馬本命だなって決めてたけど、どんなメンバーかなと思ってたけど、そんなに難しくないメンバーだな。これと星雲とエコロと、ここら辺が上位3頭ってとこじゃないの。あとは3連で3、4頭ぐらいを抑えてくれればって感じでいいと思います。大体に入るので、レーベンスティル本命という感じの。あんまり面白くない。週末は柳長チャンネル。競馬予想は馬三郎。面白いのは、やっぱ土曜が面白いよな。オ土曜日ーシャンステークス。あ、オーシャンステークスですか。はい。俺千人重賞好きだけど、ここ3年ぐらい、2、3年はね、このスプリント路線で、確たる、本当にエースがいないんでね。ここさ、宮杯の前哨戦だから、G3 でも定量で出られるから、普通だったらもうルガルとマモコチャか。もうこの2頭が、見た目は断然ってことになっちゃうんだよ。当然ね。今まで実績。ただ、あと1000人のスプリント路線で今現役で頑張ってて、トップグループに入るっつったら、里のレーブ、今日稽古やって、おそらく宮杯に行くんだろうと思う。それから、あと名村クララか。毎回馬券に入ってくるのは、G1 も取ったことないんだけどね。この辺が一応、上位グループとしていって、いい意味で言えば群雄割拠だけど、そんなんじゃなく、そういうかっこいいあれじゃないな、今のレベルは。ごやつ同州っていうか、大関クラスっていうのかな。マモコチャとか、あれとか、その強い、傑出したうまい時、いない時に出てきた、横綱大関って感じで、4、5年ぐらい前の、相撲と一緒じゃないかなっていうことでね、今年もその辺の2頭、それを2頭で、決まっても全然いいんだけれど、もう、実はいいだろうっていうことで、これいいだろうって勝手に決めたんだけど、もう3年も、そんなにへばってても、上で行きがっててもしょうがねえなって。俺、ルガルはもう常にこの馬出てくれば全部本命だったんだけど、実はね。昔から。ただもう、世代交代でね、ここはね、おそらく超ハイペースになると思うね。メンバーから見ちゃうと。馬場も、もう雨降らないっていうことで、32秒前半っていうのはもうこれ必死で33秒台のことはありえないレベル。って思ってたら、去年の、あれがあんまり早くなかったんだけど、今回は多分早いと思う。めちゃくちゃね。で、4歳馬がすごく興味があるのが出てきたんでね。フリッカージャックっていうのがバンバン勝ってきてるけど、まず1頭ね、関西の。これは逃げ専門なんで、32秒の前半は、難なく出せると思うけど、とてもじゃないけど、これで押し切って逃げ切るとなったら、相当に今後が楽しみになりすぎちゃうんだけど、今回のあれでね、結構きつい流れになるから、馬場が良くても。でも未知の魅力っていうのは古馬に対してはあるよな。これは、この馬に関してはちょっと、展開面等々で、そこまで重きを置けないんだけど、まずファンダムな。関東馬で。関東馬が4歳馬2頭ファンダムとルージュ、ラナキラがいるけど、まずファンダム。これはね、1002で爆発するよ。全然1002のようやく使ってきたんだよ。でも、ようやくって意外と早く切り替えたなと思って。もう明らかなスプリンター。で、この間、太い感じっていうか、でかいかったんでね、多分体的には、数字的には、馬体重はそれ絞れてないか、同じような感じだったな、ずっと見てても。スタートだけが心配だけど、この馬は1002はトップ馬になれる可能性が大ってことを言っとこう。この間よりは体調っていうか、体勢は良さげだね。明らかなスプリンター。ようやく使ってきたサートルナリアの。1006でもどうかななんて思ってたけどな。1006も強い勝ち方してきてるじゃないですか。いや、それでも長い。緩いから長いところからスタートさせるってのはこれもうパターン前も言ったことあるけど、1006ぐらいから下ろして、
道中動かすとバラバラになっちゃうから、緩い時は。だから何もしないで、直線だけで、それで刺して勝ってきたけど、パンとすれば、結構、最初からスプリント路線、1002オンリーで使ってきて、そのまんま、ぐんと行く馬よりも、やっぱりいろんな距離を経験して、爆心王でもカナロアでも、それで1002っていうところにドボンとハマった馬は、やっぱ伸びるし、強くなってくるし、しっかりした素材ってことが言えると思うんでね。ファンダムっていうのは、かなり有力候補の一頭っていうか、一番強いんじゃないかなとも感じてはいる。で、もってもう一頭のルージュのアキラ。俺はこれは買うんだけれど、オープンに入って前々回の3着の時には、初めてスタートした足が自分で空回りして、友連れっていうわけじゃない。自分の後ろ足が前足に引っかかるような感じになっちゃったから、少し行き足のとこで鈍らして、ポジション取れなかったんだよね。で、それで、形的には前が残っちゃったっていう競馬で、いまいちだった。残念なことです。で、前回は、あんな競馬回りすぎるんだなと思って、早すぎるって、最初に先手を取ったのが、10M なんとかだったかな。これが、行ききれないんだよね。で、ルージュも、馬なりなんだけど、内立ちで外が逃げてる馬が半馬身外に出てるっていう、これは馬にとって一番プレッシャーがかかるんだけれど、形が一馬身逃げてて後ろに半馬身いるんだったらまた違うんだけど、前にいてずっと、目が相手のとこ行って、もう、自分の立場からすると他の馬見れないで、これマッチレースの形になってしまうんでね、かなり難しいレースだと思う。引くに引けないっていうか、押してないで、多分あの時に横山和夫ジョッキーも、早く外から行ってくれよと思ってんだけど、自分の馬が早くし、相手が遅いし、遅いってことは、相手が普通だったんで、あれがポンと前に収まっててくれればまた違うんだけどな。結果的に逃げた馬をかわしたっていうことだけ、あれかわせなかったらダメだけど、もう馬の気持ちはもう一騎打ちになっちゃってたから、他の馬たちはもう関係ないっていう感じで。で、馬がだいぶね、この馬に関しては成長してきたね。馬の形もそうだし、性格もおとなしくなってきて、だいぶ体勢もいいし。で、俺、時計の比較っていうのはあんまりとかまずしないんだけど、ただこれ、去年の秋でも1分7秒フラットで、完勝して、ルガルのスプリンターズカットでやって1分7秒台だったしな。数字を比較するっていうのは、本当はやっちゃいけないことなんだけど、俺らにしてみれば。一応、そういうことさえ言ってれば、なるほどなと思う人がいるかもわからんからしてましたり、それで言っとくけど、あの時計ぐらいだったら、全然今、走れるレベルになってきてる。で、前に馬を置いて、壁を作れて4、5番手ぐらいだったら、足は結構使うよ。あとはね、みんなそうなんだけど、開幕種でいい馬場で、いい枠を引いて不利がなく走れるっていうこと。当然内枠が絶対的有利だけどね。その辺枠出てからだけど、だから、今の馬場を考えて開幕週でもう雨が降らないらしいんで、昨日あたり見本も結構降ったけど、これから降らなければ、やや重から始まっての高速馬場っていうことはまたはっきりしてるだろうから。内枠だったらルージュラナキラ、真ん中ぐらいで引いてればファンダム。この4歳馬が軸で。あと、何敷いてんだろう。ママコチャとか、ルーガルとかっていうのはいつも通りだと思うよ。中山の線に合ってるし、坂があるコースも。宮杯の一個、あれだけど、叩き台ってわけじゃないけど、定量で出られるから条件は非常に有利だからね。この辺は勝負なんでしょう。上位には来るだろうな。レイピアもこの間、ちょっと単勝買ってみたけど、枠で外ずっと回されちゃったけどな。いい体つきになってたからね。気になる馬いんのここで。俺はあと気になったらピューロマジックだけか。
もう抑えることになると思うけどね。抑えてもこのメンバー相当速くなりそうで、そしたらいいのかな。ちょっと楽しみである。歯車が噛み合っちゃったら、スプリント路線で結構のとこまで行けそうなレベルの馬なんだけど。まあ大体ここみんなというか、まあ普通に行くとやっぱママコチャ、ルガルっていうのはこれがやっぱりトップに行くけど、G1 前線でいつも本命対抗になる馬たちだから、もういいだろうって気が半分になってるけど、逆に、まあ、4歳馬いなかったらメンバー恵まれたなで定量だからな。58と56だったっけ、ただみたいなもんだから、まあ、前哨戦でもただでお金くれるようなレースだっていう話で、まあこれ、その組み合わせでも決まっていいけど、硬いことはない。スプリント路線。結構スプリント路線、下手じゃねえと思ってんだけど。まあ今の話だとファンダムがちょっと。ファンダムはいいよ。1002で、1004まで、でももうくだらなこと考えない。1002オンリーにしても、相当なレベルに出世するよ、この馬は。どこの勝負だっけ？キャロット？ファンダムは。キャロットですね。会員の人たち、この馬は相当稼いでくれるよ。と思う。1002だけ。でも1002ってないんだよな。まあないってことはねえけど、まあ G12 つで、あとは海外ってところからその辺1個取っちゃったら。まあ今海外の馬が主流になっちゃいましたね。賞金高いからな。もういいと思うな。速い時計で走れるし、パワーもあるし。ルメールジョッキーな分、ちょっと今回もちょっと穴っぽい。いや、売れるでしょ。売れていいと思ってる馬だもん。まあ、どっちみち真ん中より後ろの形の差しになるから、もう開幕週独特の、いや、外は間に合わないよっていう、あれだったら、まあ、足はましで終わるだろうけどね。逆に内枠引いて、拉致沿いでもう動けなくて、直線が空いたら、内だから、させるよっていうケースもあるし、これはその時の流れとか、ポジションとかいろんな要素が絡むから、そこはもう読めないけど、まあ、レベル的には、ファンダムっていうのは、ファンダム、ルージュラナキダっていうのは、今年の4歳馬の中では、4歳馬としてコバーに負けないスプリント路線を歩んでいけるとは思ってる。最初、レースの上手さっていうところで、ルージュの方に今のところは分があるかもわからん。な感じだね。ちょっときっと注目の一戦になりましたね。なんか今言われて、この4歳2頭、ちょっと注目したいですね。あとみんな完成馬だから。で、チューリップがあるのか。はい、あとチューリップあります。竹ジョッキーでアラン・カール。アラン・カールがやっぱり有力ですかね。いや、もう本物だけど、20キロぐらい細いもんな。この間も見せても。イメージが。本物のバネ持ってる馬だ。細い。だからまあ、負け頃っていうか、すんなり勝てるかどうかっていうところだけど、ここね、はっきりしてるよ。だけど、その時の3着の大西防具。はい、大西。それから2勝した名村コスモス。まあ、三つどもえだ。あとなんもないわ。あと、あれば、ひょっとしたら前に行ける馬かもしれないけど、しーちゃんとこのソルパスアレっていうのもまあ馬だけど、なんかいないんだよな、他に。まあ、やっぱりアラン・カールが、大体大本戦っていう。前に行く馬だったら、ダンテノンっていうやつ。アラン・カールっていうか、あれだ、今現在では、体制だと思うよ。体制なんていうの、出来具合でな。出来具合っていうのは、馬の完成度合いの速さで。この後は知らんけど、まだアラン・カールっていうのは、まだ身に入ってないとは思っているんだけれど、去年の段階ではどうなってんのかわからんけど、まあそれでもその辺の馬には負けないし、体勢も同じだと思う。体勢がもうしっかりしてきてるから、入れ込みだけが怖いだけだから。入れ込んでなければ、この間の3着以上は、3着ってこの間の3着の能力っていうのは信用して大丈夫。名村もいいよ。パンって練習してきたけど、しっかりしたから、軸しっかりしてるから、フロックで勝ったわけじゃないと思う。
あとはだから、ソルパッサーレと前に行くダンデロンか。まあまあ、そんなところで。こうなんかパッと絞って馬券が買えちゃいそうな、まあまあ、人気どころがその辺に被っちゃうからね。だから、こういうの頭が何かっていうところだけど、現状では体制になっちゃうだろうけど。まあ気になるのは当日の気にならないよ。入れ込みとかそういうことですかね。うん。まあ中心としては体制僕がおすすめということで。あとはまあ、馬場だけどな。まあな。まあ、どっかいいんだろ。雨、わかんないけど、西は。こんなところだ。どうですか、他になんかおすすめはいますかね。おすすめない。ないですか。うん。まあ、新馬戦終わっちゃって、ちょっと未勝利がずらっていう。うん。足そう気になってるのも見てるけど、名前忘れちゃったけど。まあ、国枝先生が、まあ、ラストウィークとなりますけれど。まあ、一個も勝てねえんじゃねえか。バードウォッチャーが。全然ダメだろう。合わないよ。早い時計の勝負の。チャーリーっていうのはな、あ、チャーリーいますね。思いのほか伸びてこねえんでな。結構厳しい競馬を北海道で見るというから、これは伸びるなと思ってたんだけど、なんか最後ゴール前止まるんだよ。根性ないんだよ。まあメンバーが弱かったら、一生クラスだから難しくはないところにはいるんだけど、この辺はな、勝てる可能性がないことはねえな。あといないもんな。もう国枝圭司の馬もぼちぼちいろいろ研究出てますし、まあ他のところもいろいろ動きありますもんね、今。いいだろう、国枝さんも。もうやることやったし、のんびり旅行でも行って。どうだこれ住所3つ。はい、特に今日質問がなかったので、もういいよ。今日はここまでにじゃあしましょうか。じゃあ、はい、じゃあお疲れ様でした。すいません、これいただきます。今週もご視聴いただきありがとうございました。私、中山記念はカラマティアノスを本命にしたいと思っています。やっぱり中山金杯の走りが忘れられないので、同じ中山コース、そして距離はずっと短くなりますが頑張ってくれると思っています。そしてもう一頭気になるのはシャンパンカラーです。1週前の追い切りがすごく良かったかなと思っています。この馬前走の時に岩田康成ジョッキーがこの馬をじっくり育てていきたいなっていうふうにコメントをしていたと伺っているので、岩田康成ジョッキーに頑張っていただきたいなと思いますという感じで、今週もよろしくお願いいたします。そして柳永さんに質問がある方はコメント欄へお願いいたします。チャンネル登録もよろしくお願いいたします。